はい、皆さんこんにちは、龍神劇場です。ね、今日は犬についてね、話しておきましょう。ここね、多分、もう半年ぐらいですかね、多分半年ぐらいから、多分、まあ、あの入院してたねワンちゃんについてお話ししますね。はい、多分それで、ソファーとかね、布生地、綺麗生地って言ったんですか、はい、こう毛糸生地ねがあって、多分それを、まあここ 2,3 日ずっと気分が悪かったんでしょうね。ずっと食べ続けてまして、おそらくこういうのね、はい、これをね食べ続けてたと言うても過言じゃないっていうね、これをね食べてはりました。で、皆さん形状ね、多分この前にももうね、YouTube 多分載ってるとは思うんですが、まあその中でもね説明は多分してると思うんですが、皆さん、ね、ワンちゃん飼われてる皆さん、特に、スリッパとかね、靴下とかパンツとかね噛まれるようなワンちゃんなど、注意してください、本当に。あと家の中で、完全にね、まあ放置じゃないですけどね、もう家の中で自由に刺してる、まあゲージとかには入れない、紐とかくくらないっていう方のね、家のワンちゃんは特に注意していただいて、うぬきりな、ね、この動画を見ていただいて、あ、こういうのがあるんだなっていうのを知っていただくために、今現状ね、こう YouTube 配信させていただいております。はい、実際これが、全て、記事ね入っていましたっていうのをね皆さんに知っていただきたくて、配信させていただいております。ね、ほんまに糸です、もうほんまに毛糸です。毛糸がね入っていました。これを全部入っていて、これが先生がね、待機所でね、待ってたんですよ、手術終わるまで。手術終わってから先生がね、病院の先生がこれを持ってきはって、これを飲み込んでましたと、言うてはったんですよ。そしてまあね、驚きまして、何やと、いうのでね、調べたところ、ね、マットレスとかね、そういう敷いてる、なんていうんですか、キッチンマットレスじゃないけどね、生地、こういう生地でね、作ってるマットレスをね、噛んで、まあ多分噛みまくったんでしょうね、多分それで噛んで、徐々に食べていったって皆さん感じです。これがね、ほんまに丸ごと腸に入っていました。ほんまに皆様、ワンちゃんね飼われてる家の皆さん、本当に気をつけてください。多分ねこれ配信するとは思ってますね、動画アップねしよう思ってます。多分この前回ね、多分一緒のことを言ってると思うんですけど、配信させてもらってると思います。はい、注意喚起のためにね、動画アップさせていただきました。皆さんほんまにワンちゃん猫ちゃんとかね、ほんまに動物飼われている家は特に気をつけてください。よろしくお願いいたします。では龍神劇場でした。バイバイ。